俺はリアム・エヴァンス、クラウン兼舞台役者だよ。俺は嘘つきな狐の呪いつき。俺のことは簡単に信用しない方がいいんじゃない？さあ、これがいけないことかどうか答え合わせをしよう。嫌なことも全部忘れさせてあげるね。何泣きそうな顔してるんだよ。本当は何が欲しい？また壊しちゃった。どうしてこんな俺を君は。あんたと俺は生きる世界が違う。だからこれ以上踏み込んでくるな。俺は俺の望むままに悪であり続ける。終一線が俺の首を跳ねに来るその時まで。破滅は宿命だ。君には彼の美しき孤独に寄り添う覚悟があるかい？あんたがいれば俺は一生暗闇の中を歩ける。あんたは俺の太陽だから。お願い、最後君の手で終わらせて。全部脱ぎ捨てて落ちておいで。